みっちゃんとデートだろ、それに夜回り、それから進学ゼミにパーマンのパトロール、最後が宿題と。くわ、僕が5人必要だよ。弱っちゃったな。コピーが4つあればな。そうだ、へっけ、みっちゃけ。いや悪いね、ママを怒らせるとまずいしさ、進学ゼミに見学に行くなんてカバオたちに言えないだろ。ウィーウィー、こんなこと頼めるのパーコだけだよ。仕方ないわね、早く返してよ。パーコとブービーには内緒に頼みます。リース料は負けときまひょ。ミスオさん、早くしなさい。今行くよ。さあ君、打ち合わせ通り頼むよ、2号のコピー君。うん、分かった。君はパーマンになってブービーのところへ迎えに行ってくれ。オッケー。僕のコピー、君はここで宿題を頼むよ。算数の宿題なんてやだな。じゃあ寒い中カバオたちと夜回りするのか。分かったよ、宿題でいいよ。